わらわは自分を不幸だと思ってきたの。ずっと心を閉ざしていたわ。だって何も望まなければ絶望して苦しむこともないもの。そしてずっと孤独の中で生きるものだと思っていたの。でもあなたに会ってから全てが変わったわ。あなたの目、まるで夜空の星々が瞳の中に落ちてきたみたい。何度もその輝きに惹かれたわ。今までは手を伸ばしても感じられたのは運命の残酷さだけだった。あなたのぬくもりがわらわの凍った心を少しずつ溶かして、ある時窓が開いたように暖かな光がわらわの心に差し込んできたの。今は運命の風も他人の視線もちっとも気にならないわ。わらわだって力強く熱く生きていくの。今のわらわは昔のように自分を悲劇の主人公だと哀れんではいないわ。あなたとの出会いでわらわは変わった。わらわはあなたのように優しくなりたいの。